石崎川は神奈川県横浜市を流れる二級河川で、片平川の羽川にあたる。全長は 1.6km で、流域はすべて横浜市西区になる。西区西平沼町の終わり屋橋のやや下流で、片平川から右に分かれ、JR 東海道本線、相鉄本線と、 国道1号の間の市街地を東に流れる。新横浜通りの高島橋付近で北に向きを変え、横浜駅東口付近で再び、片平川に合流し、横浜港に注ぐ。周辺には住宅や事業所が集まり、川沿いは石崎川プロムナードとして整備されている。片平川からの分派点の300メートルほど、軽くからは石崎川の反対方向に、 神殿館側が分かれており、漢字の中の字に似た流路を形作っている。1874年の海図。平沼と記された入り江に注ぐ2本の川のうち、細い方が石崎川江戸時代に神殿の開発が行われた際に、新田館側と共に用水路として整備された。当時は横浜道の東側入り江であり、現在の高島町交差点付近で直接海に、 注いでいた。明治に入り、入り江の一部を埋め立てて鉄道が建設された。埋め立て地と海岸線の間は、桜川となり、石崎川の川口付近で十字に交わる形となる。関東大震災後は、片平川に合流する形に改められ、運河として利用された。桜川は現在は埋め立てられ、桜川新道となっている。ありがとうございます。